今ですね、イエオロー渓谷の方に来ております。今日はね、紅葉を見にやってきました。でカメラを中心にね、今日やっていこうと思いますので、よろしくお願いします。今ですね、イエオロー渓谷の観光センターってところにちょっとトイレで寄っただけなんで、今日の紅葉スポットに行きましょう。ちらほら紅葉がね、見えてきました。はい、到着いたしました。まあ、ここからね、まだ 100m ぐらいあるんでね、ゆっくり歩いていきたいと思います。はい、私の顔で酔ってしまった方はごめんなさい。今歩いてるところですね、こういったところです。はい、一応ね、谷ということなんでね、まだまだ向こうに行けばそういったところが、出てくると思うんです。あとね、ここは もみじ谷っていう名前ついてますので、もちろんもみじがね、いっぱいあると思うんですよ。だからそのためのね、場所も多分あるとは思うんですけど、まあ、ちょっとそこまで歩いています。ちなみにもう 200m、300m 歩いてるかな。まだ着きません。ちなみにですね、本日持ってきたレンズは 100mm のマクロレンズのみです。なのでね、マクロで撮るわけではないんですけども、 100mm 縛り、まあ、35mm 換算で 150mm 縛りということで、これ1本で撮っていく予定です。一応念のためね、15mm のリミテッドレンズ持ってきてますので、まあ、何かあった時にそっちに、ね、取り替えるんですけども、とりあえずこの1本でいきたいと思います。よろしくお願いします。もみじがですね、見当たりません。もうちょっと行こうかなと思ってるんですけど、もしかしたらさっきの駐車場らしいものが、もみじ谷だったのかもしれませんね。まあ、なければね、ちょっと戻りますが、ちょっとここの風景が悪くないな、150mm で撮った時に悪くないなと思ったんで、ちょっと写真撮っていきましょうか。すすきを前にしてね、背景の山をこう入れていこうかなと思います。でレンズはね、 100mm、135mm 換算で 150mm なので、まあこんな感じだと、絞り解放がこれ 3.5mm、3.5F 値3.5 なので、まあ、それで撮っていきたいと思います。はい、私がちなみに帽子をかぶっているのはですね、ちょっと日差しが強い時にね、光が入り込むと見えないので、まあサンシェードの代わりですよね。こうやった時に光が入らないんでね、見やすいんですよ。だから帽子かぶってるんですけど、もちろんない方がね、楽は楽なんですけど、まあ、写真を撮る時はね、できるだけかぶった方が、まあ、私は見やすいかなと思ってます。多分眼鏡をかけてるせいだと思うんですけどね。さあ、もう少し行ってみましょう。はい、あれからね、結構歩いてきたんですけども、だいたいこんな感じの風景が、続いているだけですので、もしかしたらさっきのやっぱ駐車場がね、谷だったのかもしれません。ということで、先ほどの駐車場まで戻りましょう。結構歩いてきたからね、同じぐらいの時間かかるか、10分以上かかるかな。まあいい運動になったと思えばいいか。あのね、イチョウが黄色くなってますので、まあいい感じに色づいてるなということで、ちょっとあれだけ撮っていきましょう。もう本当にね、向こうからの巡行なので、絞りはね、多分6ぐらいまで絞っても大丈夫なんじゃないかな。はい、はい、絞りは 6.3、 そしてこれでもまだ明るいね。絞り9まで絞ります。まあ、今の感じでもね、すごい明るく撮れます。まあ、やっぱりね、巡行なのでね、
光の量は全然足りてます。さあ戻りましょう。カメラだと分かりづらいかな。ちょうど太陽がね、あ、見えるか。すすきの向こうにねあります。で、すすきがかなりすすけて見えますので、なんか綺麗だなと思ったんでね、ちょっとここ1枚撮っていこうかな。でも150ミリではちょっと近すぎる気がするけど、まあいいや。ちょっとやってみましょうか。絞りは 7.1 までちょっと下げましょう。はい、かなりなんか光ってました。はい、なんかかなりすすきがね光って、なんかかっこよく見えましたね。まあ、ちょっとパソコンで見てね、確認してみたいなと思います。はい、またね、帰りはね、帰りで行きと違った風景が見れてね、行きも写真のこうポイントが探せて、帰りもね、ポイントが探せるっていうのはね、なかなかやっぱり楽しいですね。わかるかな。木と木の間にね、ちょうど向こうに赤く染まっているもみじが見えますので、ちょっとあれ撮ってみましょうか。前景もあるんでね、F6.5.6.6.3 どっちでしょう、まあ 5.6 ぐらいで前景ぼやけて映せればいいかなという感じで、ちょっと撮ってみましょうか。150ミリだと前景入らなかった。さあ行きましょう。はい、今回ですね、すべてオートフォーカスではなくマニュアルフォーカスで撮っております。っていうのはね、レンズがマニュアルフォーカスだからなんですけど、基本的にオートフォーカスでも、オートフォーカスのレンズでも私マニュアルフォーカスで撮ることが多いです。っていうのは、自分の意図したところじゃないところにねフォーカスがあってしまうと、まあ、あんまり面白くないというのもあって、基本的にはほぼマニュアルフォーカスで撮っております。ただね、明るさなんかは全部オートで、撮ってますので、まあ、その辺はね安心して撮ってます。ただ F 値なんかはね、下げたり上げたりすることはあります。何も考えないときはね全てオートなんですけど、ただほとんどはねマニュアルフォーカスで撮ります。あ、そうそうそう、適当に撮ったとしてもほぼマニュアルフォーカスですよね、私の場合ね。はい、暗いとこなんかもね、やっぱりピントが合わなかったりするとじれたいというふうに感じることもあるんでね、できれば本当にマニュアルフォーカスで、暗いとこでもねこう簡単に合わせられる方が私は、まあ、勝負に合ってるんでしょうね。さあもうそろそろだ。はい、山のね中腹あたりに黄色のね色づいた葉っぱが見えるのと、あと赤くちょっと茶色っぽいかな、なってるところ、あそこら辺をちょっと切り取ってみましょうか。はい、絞りはね 7.1 まで絞って、できるだけねピント全てに合わせようと思っております。やっぱね、こういうのはね、100ミリぐらいでちょうどいいね。換算150ミリか。一応地元民のね、道として、ある道です。で、観光のね、道ではないのでね、一応通行止めになってました。やはりこの辺がね、谷みたいですね。この下は駐車場になってます。ここら辺でちょっと何枚か撮っていきたいと思います。で、やはりね、F 値は、まあ、全体的にピント合わせたいので、だいたい 7.いくつから8ぐらいまでね、その辺で撮っていこうかなと思っております。はい、ということでね、ここの駐車場、
ここが多分ね一番の綺麗なところでしたね。ここはね、まあそのこのちょっと帰りましょうか。もう車はねここから 100m、200m ぐらいのところなんでね、結構近いところに停めました。はい、ということでいかがだったでしょうか。いやこういうところはね気持ちよくてね、ついつい顔が緩んでしまいますけども、まあまた今後もねこういったものたまに取りに行けばいいかなと思いますけども、需要がなければやめます。はい、ということでご視聴ありがとうございました。